それではボートレース大村の展望番組をお届けしていきます。今節も解説をしていただきますのはスポーツ報知の長谷明憲記者です。長谷さん、今節もよろしくお願いします。よろしくお願いします。4日間開催で行われますプレミアム G1 第5回ボートレースバトルチャンピオントーナメント、本日初日を迎えました。さあ長谷さん、はい、ビッグレースやってまいりましたね。そうですね、はい、長谷さん楽しみにされてたんじゃないですか。もうワクワクしてました何何本当にもうどういうものかなと思ってね、やっぱ、うん、ね、すごくなんか宣伝もね、いろんなところで見てますからね、はい、やっぱり注目ですよね。新聞とかいろんなところでもね、宣伝の方を見たり私もやったんですけれども、うん、去年ビッグレースで活躍された選手が勢ぞろいということで、まあ、楽しみにされた方もたくさんいると思います。さあ、ね、私たちも4日間楽しんでいきたいと思いますので、はい、よろしくお願いします。お願いします。さあ、それでは今節はタイトルの通りトーナメント方式で、うん、4日間開催されます、はい。さあね、1着から3着の選手がトーナメントを勝ち上がっていく形となりますので、ちょっと取りこぼしが効かないようなですよ、ね、はい、質感となりそうですよね、うん。そして初日に1回戦、2日目に準々決勝、3日目に準決勝、そして4日目に決勝戦が行われます。さあ、ね、誰が、ね、こうやってですトーナメント勝ち抜いていくのかも楽しみなんですが、ただ決勝戦の枠番も抽選ということで涙なんですよね。そうですよね。これがだからね、強さだけじゃなくて、はい、運も最後にはいるんですよね、うん、そうですよね、うん。その枠番抽選もちょっとワクワクしそうな形ですよね、はい。そして初日の本日は第4レースから11レースの8個レースで1回戦が行われます。さあ、初日の本日、誰がまずは1回戦勝ち抜いてくるのか、ぜひ本日も最終レースまでお楽しみください。ということで、早速今節の出場選手一覧をご覧いただきたいと思います。さあ、今節は48名の選手で優勝が争われます。さあ、長谷さん、はい、48名豪華メンバー揃いましたよね。豪華なんですよね、もうね、やっぱりすごいメンバー揃うもんですね、うん、そうですよね。あの48名中女子選手も5名入っています。い、さあ、その中でも長谷さん注目の選手などいかがでしょうか。やっぱり初防衛に挑むのが松井千尋選手ですからね。そうですよね、王者がやっぱりね前年チャンピオンですからね。そうですね。さあ、はい、松井選手昨日特訓の動き抜群でしたね。そうですか。そんなにね、はい、すごくいいモーターじゃないのに、うん、息足とかすごかったですよ。あ、そうなんですね。なんかちょっとね、さすがだなと思うのでね、注目ですよね、はい、うん、そうですね。ただね、今節はね、もうどの選手も注目選手と、もう全員でしょうね、はい。でもただね、グランプリを制した石野選手がいたりね、はい、峰選手がいたりとか、やっぱり、ね、これグランプリ出した選手たち、はい、注目になるでしょうね。そうですね、はい。さあ、そしてモーター相場などもお聞きしていきたいんですが、はい、モーターもね、もう2連対の上位が全部出てますからね、はい。さあ、皆さん大村のエースに知ってますよね。そうですね、19号機、はい。今節は上条選手、はい、上条選手ってね、前走地住の優勝してますけどね、あの時は、はい、グランプリの優勝モーター引いてたんですよね、うん。今回エース機引きましたよ。本当引きもありますね。で、このね、エース機19号機というのは、はい、もう初押しがすごくてね、うん、11月の G1 では枝尾正選手これ4コースからまくって優勝したんですよね。そうでしたね。ただその後から温水パイプがついて、はい、いいのはいいけど懲罰じゃないのでね、はい、みんな評価ちょっと下げようかなとかどうだろうかと思ったんだけど、うん、昨日上条選手の特訓見てたらスイートフリー雰囲気いいですね。そうなんですね。そして前勤タイムもトップ、はい、やるんじゃないの今節は。19号機期待できそうですね。上条選手が乗ったらなんか出しそうだし、はい、出しそうですよね、うん、そうですよね。さあね、エース19号機、その他のモーターなどはいかがですか。あとはね、近況でいうところ67号機っていうのはこれコースレコード更新したモーターですけどね。そうでしたね。これを引いたのが深谷選手ね、はい、大村では一時ダービー勝ったりしてますしね。そうですよね。ただ深谷選手は昨日は、はい、あれ本当にこれいいエンジンなんですかっていうぐらい感触昨日良くなかったらしい。そうなんですね。ただ前節もしっかりね、いい足でしたからね、はい、だからプロペラ調整とか
ちょっと乗り込んで回転が上がってくれば良くなるんじゃないのかなと期待してます。そうですね。あとはパイプがついてからメキメキと上昇してるのが76号機を井口選手が引いた、はい、昨日は動き良かった井口選手。そうなんですね。本人の感触も良かったし、はい、周りもね、井口選手がいいよという話がありましたね。もう選手間でも評判の、うん、あとね、出足関係がいいのは多分21号機、これ椎名選手ね、はい、これ前走は石橋美智選手、見てないで優勝しましたね。そうでしたね。椎名選手もね、本当にこれいいモーターですかっていうのは多分直線系に関してのこと。でも昨日は出足が良かったって言ってるんで、はい、ちょっとね、今節注目機は19、67、はい、76、21、この4機ですね。あ、分かりました、はい、さあ以上、出場選手一覧ご覧いただきました。さあそしてハゼさんには本日一レース予想いただいておりますので、それではそちらのレースも見ていきたいと思います。さあ本日は第12レースシリーズ予選を挙げていただいております、注目ポイントです。桐生純平選手がイン15連勝へ、相手は実力で峰竜太選手、いや、エース級の上条信孝選手に期待と挙げていただきました。いやー、これトーナメントじゃないレースなんですよ、本日の12レースね、はい、いいメンバー揃うもんですね。そうですね。これね、モーター相場で言ってもね、いいモーターが揃ってんですよ、はい、この中にあるとちょっと中島光恵選手の59号機っていうのはこれ 29% しかない。そうですね。ちょっと気力では一番見劣るんですよね、はい、関選手は74号機、これ前節山田に甲子園よく出てましたよね。そうでしたよね。出足とか抜群でしたもんね、はい、ただ昨日関選手ペラ叩いていったんだって、はい、ちょっとね、分が悪い人もいたっていうから、あ、ペラ叩かない方がよかったかなとかいうコメントがあったんだけど、これモーター間違いなくいいんですよね。そうですね。峰選手のこれ40号機も 43% あるし、これね、いいモーターです。そうですね。本人は出足も伸びもいいって、もうすごくもう前傾から絶好調でしたね、もうね。もう素晴らしいですね、うん、ただね、さっき言ったように67号機深谷選手が昨日は良くなかったんで、これもね、はい、変身する可能性大いにありますよね。うん、そうですね。上条選手はもう皆さん今言った19号機ですからね、はい、桐生選手ですよ、問題は、うん、昨日ね、新ペラに変わったらしいんですよ。あ、そうなんですね。昨日実はね、プロペラが新しくなった選手が結構いたんですよ、はい、で桐生選手は昨日そのまま乗ったって、新ペラで時間なかったんで、うん、そのまま乗って直線下がってたって言うんですよ。そうなんですね。だから今日はまあ前半6レース走りますけどね、はい、どこまで上向かせるのかな。うん、多分でもこれモーターの素性としては、これ中堅上位は十分にあるモーターなんでね、はい、プロペラさえしっかり合えば。ただちょっと最近気になることがあって、はい、プロペラが変わってね、よくな落ちた船足でエンジン素性が落ちた選手が多いんですよね。そうですね。だから桐生選手は気になるんだけど、インって今14連勝。いや、強いですよ。2連帯でいうとこ24走連続2連帯で、はい、1着22回でほぼ勝ってんですよね。そうですね。スタートも早いしね、はい、ここは峰選手がフライング持ち、桐生、まあ、選手みんなスタート早い選手が多いので、はい、まあ、桐生選手陰線から。分かりました。実力考えれば峰選手対抗にするべきだったかもしれませんね、はい、4コースの4角の峰、あ、でもねフライング持ってますか、切ったばっかりですからね。そうでしたね。というのもあって、うまさは峰だけど、やっぱりモーターで19号機上条選手を対抗にしました。分かりました。だってこれ19号機ってもともと伸び型のモーターですからね、はい、そうですね。ダッシュの方が足は活かせるはず、はい、チルトも 0.5 とか跳ねた方がこれいいんですよね、うん、だから今日は上条選手6号で、まあ、どういうセッティングするかだけど、はい、思い切って6対抗しました。分かりました。でね、はい、ここはもういらない選手はいないしね、まだねレース見てないか分かんないんでね、うん、ちょっと6絡みで買ってみましょう。1から6絡み、はい、一応印回ってないけど、中島選手も3コースうまいし、そうですね、深谷選手これいいモーターだからね、はい、うん、絡む可能性は十分にあるということで、まず買い目出しました。はい、さあこちらのまず買い目ですが、1番の頭から2着に6番、そして3着流し、そして1番から2着を流して3着6番上げていただきました。もうここは1番の頭から2、3着に6番ということですね。そう、ちょっとコースは遠いけどね、はい、このエース機を信じたいですね。そうですね、分かりました。さあそしてここ狙い目も6番ということで、あ、夢見たいなと思って、ね、まだね皆さんがね、多分19号機どんなんかなと思ってるうちで、というのは理由としては、はい、桐生選手は昨日あんま良くなかったと、峰選手はフライングを切ったばっかりだと、はい、
上条選手ドッグコースでもスタート頑張っていけば、あとチルトをどんだけやってるかね、あとテングタイムがどれだけ出てるか、はい、テングタイムが6人の中で6号でもぶっちぎりだったらやっぱり狙いたいんですよね。うん、大村のチャンピオンモーターこれ19号機ですからねそうですね。でまたねこれ19号機っていうのはね、はい、6コースからね1着率これ 22% あって、はい、2年対率は 27% だけど、まあ、3年対率 55% あるんですよね、うん、外でも魅力なのが19号機、はい、さあ夢買うときはもう6から6全然、はい、点数多いと思う方2連単でもよろしいと思います。そうです、ね、とにかくタイムが出てたら6を買いたい、そういったフォーカスです。はい、分かりました。ここ狙い目はまず上条選手のチルトおよび展示タイムまず注目してということで、6番の頭からもう 2,3 着は流してと。もうだってもうみんな上手い人ばっかりなんですよこれ。ああそうですね、分かりました。第12レースこのように展開予想を上げていただいておりますので、ぜひ参考にされてお楽しみください。ということで初日の本日展望番組解説をしていただきましたのはスポーツ報知の長谷明憲記者でした。長谷さんありがとうございました。ありがとうございました。